て、今日の動画どうするよ。そうだな、あれなんてどうだ。道端の草を食べてみたって企画なんて。いや、やってもいいんだよ。でもさ、誰が草食うの？おいらは絶対に嫌だよ。よーし、とりあえずレイムにでも食わせておくか。ナイスアイデア、マリサ。みんな大変だ大変なことになったぞ大変なのはお前だよ。どうしたんだよ、その体。とにかく大変なことになったぞ。いいから今すぐ YouTube のお知らせを見てみるんだ。お知らせって、何かあったのか。なんだか知らんが見てみようぜ。どうも、日頃、YouTube を利用していただきありがとうございます。私は、YouTube 広報部のポープと言います。この度はですね、YouTube に動画を投稿してくれている皆さんにとても重要なお話があります。今日から YouTube のルールが変わりました。チャンネル登録者数が50万人以下のチャンネルは無条件で削除します。これは私どもの調査により、50万人以下のチャンネルに広告を載せても、ほぼほぼ影響がないことが分かりました。皆さんのチャンネルに広告を載せるよりも、有名な〇〇金や〇〇〇社長に広告を載せた方が、視聴者の購買意欲を上げることができると分かったからです。なので50万人以下の皆さんは、明日から投稿者ではなく、視聴者として YouTube をご利用ください。また、50万人以上の皆様にはですね、広告料を100倍にいたします。その代わりに、動画視聴前に1時間の広告を入れさせていただきます。というわけでですね、皆様、これからも YouTube をよろしくお願いいたします。マジかよ。マジかよ。これ本当なのか？チャンネル登録者数が50万人以下のチャンネルは消される？どうすんの？私たちの収入源が、なくなって、そんな、バカな。今日は我々幻想郷ニュースのインタビューに出演いただきありがとうございます。これ、ちゃんと顔にモザイク入れてくれるんか？大丈夫です。ちゃんと処理されております。ほんまか、それならええんやで。それでは早速インタビューを始めさせていただきます。YouTube のルールが改定されましたが、どうだったのでしょうか。実際に、多くのチャンネルが消え、多くの YouTuber が路頭に迷うような結果になってしまいましたが。まあ僕はカリスマなんで正直ですね。チャンネル登録者50万人以下が消されようがどうでもいいです。今回、私どものようなカリスマにとって嬉しいのは、広告費が100倍になったことですね。今までも十分に金を稼いでいましたが、これのおかげで、企業案件受けなくても年収100億円です。しかし、その代わりに、動画再生前に1時間も広告が入るのでは？正直、底辺や中堅 YouTuber とは格が違いますからね。我々クラスになると、1時間広告があっても見てくれます。本当ですか？ 1 時間も広告見てまでもいるんですか？それだけ人を引きつけているんですよ。我々カリスマたちはね、はははは。例えば、中堅や底辺 YouTuber が企業案件受けますよね。そうなると、めちゃくちゃ悪く言われるでしょ。再生数だって低いからバイトよりもお金にならない。しかも、企業案件受けても悪く言われる。僕たちからすると笑えてくるんですよ。僕たちが企業案件受けてもみんな見る。誰も文句言わないんですよ。はは。これ、ちゃんとモザイク入っているんですよね。はい、大丈夫ですから。なら、ぶっちゃけたこと言うけど、視聴者ってのは盲目的なのが多い。中堅や底辺が企業案件受けると叩くけど、もらえる額なんて高校生のお小遣いくらい。それに比べて我々は1件あたりで、サラリーマン数ヶ月分の給料に匹敵する。ね、面白いでしょ？もらってない人たちが叩かれて、我々のような人間はむしろ最高とか言ってみるんですよ。なるほど。で、ここから何が言いたいかというと、もはや我々のように50万人以上のカリスマだと、見ている人たちが、視聴者ではなく信者になるんです。視聴者から信者にですか？そうです。だからこそ、広告1時間でも見る人がいる。まあ YouTube がチャンネル登録者数は50万人以下を消した理由がわかりますよ。正直言ってしまえば、我々だけいれば YouTube はやっていけますよ。中堅や底辺に影響力はないでしょ。それが我々にはある。我々カリスマが商品紹介すればみんな買う。我々が出演すればどんなものだってみんな見る。そりゃあ我々に報酬出した方が、YouTube にとってはありがたいですよね。確かに言っていることはわかりますが。汚い大人やでほんま。まあ消されたチャンネルの人たちは気の毒だと思いますよ。でもね、これだけは言わせてほしい。そう、これだけはね。損する側に回っただけですよ。わはははははは。というわけで、以上がですね YouTube のルール改定により、一気に億万長者になった H さんのインタビューでした。それにしてもすごいですね。100億ですか。もう想像がつきませんね。動画再生の前に1時間の広告を入れるという話でしたが、いわゆる大物 YouTuber にとってはあまり影響がないようですね。つい最近まで、将来なりたい職業にランクインしていた YouTuber。しかし、今回の件で一気に新規参入ができなくなってしまいました。こうした YouTube で億万長者になった人たちの陰に、YouTube で地獄を見た人たちが多く存在します。次はその地獄を見た YouTuber にインタビューをしてきました。こちらがその映像になります。どうぞご覧ください。
うも今日はインタビューよろしくお願いします。はい、よろしくお願いしますね。ちなみに、顔と名前は出してもいいんでしたよね。大丈夫ですよ。それでは、適当太郎チャンネルで動画投稿されていたレイムさんのお話を伺っていきたいと思います。レイムさんは、あの騒動以降どうされているんですか？チャンネルは確か10万人でしたよね。まあそうですね、10万人と言っても YouTube の中では中堅くらいですよ。中堅の中から上くらいですか。まあもちろん50万人以下なので消されましたが、まさかいきなりあんなことになるなんて思いませんでした。突然ですよ。突然、あんなこと言われてチャンネル消されて、今まで3人で仲良くやってきましたけど、悲しいですよね。はは。今までいくらかの収入はあったと思いますが、その後の生活ってどうなったんでしょうか？当然収入はゼロですよ。まあ私はもともと巫女なので、こうして元の仕事をすればなんとか暮らしていけてますがね。マリサと、太郎は、今はそのお二方はどうされているんですか？よかったら案内しますよ。これが専用 YouTuber の末路ですよ。どうしてこのような場所に？今、マリサはここで生活しています。こんな森の中で？そうです。収入源をなくしたマリサは、ここで自給自足の生活をしてます。あそこですよ、あそこ。これどうなってんの？マリサさんは何をしているんですか？食事ですね。食事目が完全にいっちゃってませんか？キノコが1匹、キノコが2匹。キノコ多いな。あれ？なんで私キノコばかり食べてんだろう。そうだ。そこにキノコがあるから食べているんだった。完全におかしなこと言っていますけど。お金がなくてキノコばかり食べていたようですからね。完全に精神がおかしくなってしまったのかもしれません。キノコってさ、なんかあれだよね、マッシュルームみたいだよね。てかなんでキノコばかり食ってんの？金ないなら働けばいいじゃん。やはりゴリラには労働は厳しいのかもしれませんね。まあでも、まだマリサはいい方ですよ。こうやって自分自身で生活しているんですから。これを生活をしていると言っていいんですか？問題は太郎ですよ。あいつはもうヤバすぎて。マリサさん以上にヤバいんですか？ヤバいってもんじゃないですよ。もはや人間をやめちゃってますからね。ここですね。あれ、マリサさんより普通に生活していそうですね。何ですか、この辺のどこかに暮らしているんですか？あれですね、来ましたよ。今日も大量やんけ。マジで人間やめていらっしゃる。この香り、もしかしてあれか、唐揚げの食い残しか。YouTube からの収益がなくなったのなら、普通に働けばいいじゃないですか。マリサさんは山奥で自給自足。太郎さんに至っては人材になって。YouTuber なんて所詮は無職です。職歴がないようじゃ、どこも雇ってくれません。だからこそ太郎は、ゴキブリになることを選んだ。なぜにその選択を取ったの？彼にはこれしかなかったんです。かわいそうに。マジたまんねえな。こっちにはコロッケの食い残しがあるじゃねえか。ダメだ。私、彼を見ていると辛い気持ちに。そろそろ白麗神社まで戻りましょうか。いやー、正直驚きましたよ。YouTube のルールが変わってから、まさかこんな暮らしを送っているなんて。ぜひ、皆さんには分かってほしい。YouTuber なんてのは所詮こんなものだと。YouTube がルール一つ変えるだけで、動画投稿やっている人間なんて消えるんです。だから、少なくとも子供が夢見るような職じゃない。YouTuber 目指すくらいなら、一生懸命勉強していい会社に行った方がいい。なるほど。あれだけの光景を見せられると、ものすごく説得力がありますね。確かに、有名 YouTuber たちは華やかな生活を送っている。でもそんなものはごく一部でしかないんです。いいですか？ 1% だけです。YouTube で暮らしていけるのは、残りの 99% は、暮らすどころか、収益を受け取る対象にすらなれない。賢い人間はそもそも目指しません。普通に働いていった方が絶対に価値がある。なるほど。いいかい、このビデオを見ている君、将来についてはちゃんと考えるんだぞ。現実を知るんだ。最近、YouTuber 目指すなんて生徒が増えたので、こうしてこちらのビデオを皆さんに見ていただきました。どうですか、皆さん。YouTuber なんて目指すと動画のような人たち見たく、ある日突然路頭に迷うなんてことになってしまいます。皆さんはこんな間違った選択をしてはいけません。小学生のうちからしっかり勉強をして、ちゃんとした職に就きましょう。はい。さすが私の生徒、利口な子ばかりですね。では次に、グループになって将来なりたい職業について話し合いをしていただきます。席をくっつけてください。これ教育ビデオだったんかい？みんな最後まで見てくれてありがとう。ところで、みんなはチャンネル登録してくれているかい？もしかしたらまだしていない人もいるかもしれないね。よかったら上のボタンからチャンネルの登録をお願いします。あと、高評価をしていただけると、動画制作の励みになりますのでぜひお願いします。それじゃ、
見てねバイバイ。さーて、今日の動画どうするよ。そうだなあれなんてどうだ、道端の草を食べてみたって企画なんて。いや、やってもいいんだよ。でもさ誰が草食うの？おいらは絶対に嫌だよ。よーし、とりあえずレイムにでも食わせておくか。ナイスアイデア、マリサ。うへへへへへへへ。みんな大変だ大変なことになったぞ大変なのはお前だよ。どうしたんだよ、その体。とにかく大変なことになったぞ。いいから今すぐ YouTube のお知らせを見てみるんだ。お知らせって、何かあったのか？なんだか知らんが見てみようぜ。どうも、日頃、YouTube を利用していただきありがとうございます。私は、YouTube 広報部のポープと言います。この度はですね、YouTube に動画を投稿してくれている皆さんにとても重要なお話があります。今日から YouTube のルールが変わりました。チャンネル登録者数が50万人以下のチャンネルは無条件で削除します。これは私どもの調査により、50万人以下のチャンネルに広告を載せても、ほぼほぼ影響がないことが分かりました。皆さんのチャンネルに広告を載せるよりも、有名な〇〇金や〇〇〇社長に広告を載せた方が、視聴者の購買意欲を上げることができると分かったからです。なので50万人以下の皆さんは、明日から投稿者ではなく、視聴者として我々に報酬出した方が、YouTube にとってはありがたいですよね。確かに言っていることはわかりますが、汚い大人やでほんま。まあ消されたチャンネルの人たちは気の毒だと思いますよ。でもね、これだけは言わせてほしい。そう、これだけはね、損する側に回っただけですよ。わはははははは。というわけで、以上がですね YouTube のルール改定により、一気に億万長者になった H さんのインタビューでした。それにしてもすごいですね。100億ですか。もう想像がつきませんね。動画再生の前に1時間の広告を入れるという話でしたが、いわゆる大物 YouTuber にとってはあまり影響がないようですね。つい最近まで、将来なりたい職業にランクインしていた YouTuber。しかし、今回の件で一気に新規参入ができなくなってしまいました。こうした YouTube で億万長者になった人たちの陰に、YouTube で地獄を見た人たちが多く存在します。次はその地獄を見た YouTuber にインタビューをしてきました。こちらがその映像になります。どうぞご覧ください。あ、どうも今日はインタビューよろしくお願いします。はい、よろしくお願いしますね。ちなみに、顔と名前は出してもいいんでしたよね。大丈夫ですよ。それでは、適当太郎チャンネルで動画投稿されていたレイムさんのお話を伺っていきたいと思います。レイムさんは、騒動へ行動されているんですか？チャンネルは確か10万人でしたよね。まあそうですね10万人と言っても YouTube の中では中堅くらいですよ。中堅の中から上くらいですか。まあもちろんで YouTube をご利用ください。また、50万人以上の皆様にはですね、広告料を100倍にいたします。その代わりに、動画視聴前に1時間の広告を入れさせていただきます。というわけでですね、皆様、これからも YouTube をよろしくお願いいたします。マジかよ。マジかよ。これ本当なのか？チャンネル登録者数が50万人以下のチャンネルは消される？どうすんの？私たちの収入源が、なくなって。そんな、バカな。今日は我々幻想郷ニュースのインタビューに出演いただきありがとうございます。これ、ちゃんと顔にモザイク入れてくれるんか。大丈夫です。ちゃんと処理されております。ほんまか、それならええんやで。それでは早速インタビューを始めさせていただきます。YouTube のルールが改定されましたが、どうだったのでしょうか？実際に、多くのチャンネルが消え、多くの YouTuber が路頭に迷うような結果になってしまいましたが、まあ僕はカリスマなんで正直ですね。チャンネル登録者50万人以下が消されようがどうでもいいです。今回、私どものようなカリスマにとって嬉しいのは、広告費が100倍になったことですね。今までも十分に金を稼いでいましたが、これのおかげで、企業案件受けなくても年収100億円です。しかし、その代わりに、動画再生前に1時間も広告が入るのでは？正直、底辺や中堅 YouTuber とは格が違いますからね。我々クラスになると、1時間9万人以下なので消されましたが、まさかいきなりあんなことになるなんて思いませんでした。突然ですよ。突然、あんなこと言われてチャンネル消されて、今まで3人で仲良くやってきましたけど、悲しいですよね。はは。今までいくらかの収入はあったと思いますが、その後の生活ってどうなったんでしょうか？当然収入はゼロですよ。まあ私はもともと巫女なので、こうして元の仕事をすればなんとか暮らしていけてますがね。マリサと、太郎は、今はそのお二方はどうされているんですか？よかったら案内しますよ。これが専用 YouTuber の末路ですよ。どうしてこのような場所に？今、マリサはここで生活しています。こんな森の中で？そうです。収入源をなくしたマリサは、
ここで自給自足の生活をしてます。あそこですよ、あそこ。これどうなってんの？マリサさんは何をしているんですか？食事ですね。食事目が完全にいっちゃってませんか？キノコが1匹、キノコが2匹。キノコ多いな。あれ？なんで私キノコばかり食べてんだろう。そうだ。そこにキノコがあるから食べているんだった。完全におかしなこと言っていますけど。お金がなくてキノコばかり食べていたようですからね。完全に精神が。広告があっても見てくれます。本当ですか？ 1 時間も広告見てまでもいるんですか？それだけ人を引きつけているんですよ。我々カリスマたちはね、はははは。例えば、中堅や底辺 YouTuber が企業案件受けますよね。そうなると、めちゃくちゃ悪く言われるでしょ。再生数だって低いからバイトよりもお金にならない。しかも、企業案件受けても悪く言われる。僕たちからすると笑えてくるんですよ。僕たちが企業案件受けてもみんな見る。誰も文句言わないんですよ。はは。これ、ちゃんとモザイク入っているんですよね。はい、大丈夫ですから。なら、ぶっちゃけたこと言うけど、視聴者ってのは盲目的なのが多い。中堅や底辺が企業案件受けると叩くけど、もらえる額なんて高校生のお小遣いくらい。それに比べて我々は1件あたりで、サラリーマン数ヶ月分の給料に匹敵する。ね、面白いでしょ？もらってない人たちが叩かれて、我々のような人間はむしろ最高とか言ってみるんですよ。なるほど。で、ここから何が言いたいかというと、もはや我々のように50万人以上のカリスマだと見ている人たちが視聴者ではなく信者になるんです。視聴者から信者にですか？そうです。だからこそ、広告1時間でも見る人がいる。まあ YouTube がチャンネル登録者数は50万人以下を消した理由がわかりますよ。正直言ってしまえば、我々だけいれば YouTube はやっていけますよ。中堅や底辺に影響力はないでしょ。それが我々にはある。我々カリスマが商品紹介すればみんな買う。我々が出演すればどんなものだってみんな見る。